絵の具のにじみを使って作った画用紙で、アジサイの花びらを作りましょう。型紙は説明欄からダウンロードしてください。型紙の周りのいらない部分を切り取ります。画用紙を裏返しに置いたら、型紙の裏全体に薄くスティックのりをつけ、貼り合わせます。この状態で太い線のところで4つに切り離します。これを真ん中の線で細長く半分に折り、一つずつに切り離します。二つ折りにした状態で、2枚一度に角のところを切っていきます。最後に真ん中を切り離せば、1枚ずつ切るよりも手早くできます。裏の型紙は外しておきましょう。型紙も後で使います。全部切り終わったら、小さい丸も同じようにして切ります。型紙に糊をつけて、花びらを貼っていきます。まずは左右に1枚ずつ。次に上下に1枚ずつ。全部で4枚貼ります。最後に真ん中に丸を貼ると、花びらが1つ出来上がりです。型紙が見えないように、花びら同士を少し重ねて貼りましょう。余った型紙と丸はもう使いません。これで花びらが10枚できました。画用紙の色が違うと雰囲気の違う花びらができます。これを使って大きなアジサイを作りましょう。葉っぱやカタツムリなどと組み合わせると、素敵な貼り絵ができます。